台風接近中ですが、出荷です。どうかね。溶接取れおらん。ここがほらひねるやん。どうして。まあまあ帰りまで持てばいい。ああ、まさかお前のいい感じやった。今日も頼む。今から出荷を始めます。はい。上届かなかった。あ、曲がっちゃうっすね。橋が曲がっちゃった。
けなかったです。ああれ一回切れたっすね。あ、一回電話が切れるなら切れるから、はい。赤いボタンが押しました。ああ、オッケー。いいよいいよ。おい。で、一回。はい。前閉める。いいねいいね。カメラマンになって。後ろ気をつけて。
積むこっちも積むわ10やからこれでこっちも入れるわ返すよ
乗りましたね。はい。次親行きます。全部で何頭ですかね。14と10と親だから20、全部で25。全部で25。はーい。あっちからはいどうせ暗くてわからんじゃん。はい。いくよ。まだよ。僕危ねえね。大丈夫か。はーい。よし、ありがとう。はい、じゃあ今日は4トン。台風近づいてますけど、それに向かって行ってきます。うい。今日は肉トン24でボトンが1頭。ちょっと待っててね、着替えてきます。